再度落として自分で買いました。500万とか500万ぐらいの銀座の世界パリコレに呼んでいただいたんですけど次元が違いました。証券会社の営業やってます。ブレンドで100万で本来の人が100万買って久しぶりです。ありがとう。久しぶりに聞けて嬉しい。浜野エマです。銀座編です。はい、こんにちは、相澤エミリです。大人気企画キャバ嬢さんファッションチェックの東京から始まり、去年大阪も撮影させていただいて、今回はなんとなんと銀座編でございます。銀座というと、まあ、キャバクラもそうですけど、やっぱりね、そのクラブ歴史ある街なので、クラブのママさんにもこう出ていただきたくて、今回はキャバ嬢さんとママさん出ていただいております。もう忙しい時間に皆さんありがとうございます。ファッションチェック始まった理由が、やっぱりこう見られるお仕事、特に夜のお仕事っていうのは自分が商品になるからいいものを着た方がいいよねっていうところから始まったんですけど、やっぱりそのファッションを通してお仕事への向き合い方だったりとか、コミュニケーションの取り方もそうですし、そういったところがこの動画からね垣間見れて、その女の子たちがなぜ売れてるのか、なぜ人気なのかっていうところがこう視聴者にも届いて、こうファッションチェックをしながらいろいろと学べる企画になってるんじゃないのかなと、私自身初めましての方にこの企画のおかげでお会いすることができて、もうとても楽しいです。なので今回も銀座の街を駆け回ってきましたので、ぜひ最後までご視聴ください。では早速どうぞ。一人目の方です。お久しぶりです。お邪魔します。1人目のゲストは銀座ミラージュエルの社長兼ママの綾香ゆいさんです。よろしくお願いします。お久しぶりです。久しぶりです。本当に久しぶりだ。ラブシックのコーディネート。すごい。え、こっちがビップルーム。そうです、そうです。向こうがメインフロア。はい。うわー、すごい素敵。わー、初めて来ました。あ、嬉しい。はい、じゃあちょっとファッションを上から教えていただいてもよろしいでしょうか。はい、素敵。上着から、はい、上着がリボンのやつで、はい、エコファーです。かっこいいです。リボンの高そうなファーコートはおいくらでしょう。いくらくらいの忘れちゃったんですけど、エコファーでもお高い。はい、リボンのロゴが入ってて、ね、なんかちょっと甘すごい分かりやすい感じじゃないからいい。飾り気なく、はいはい。中のワンピースは、これはこれ何ですか。ベルサーチだ。なんかちょっと意外でした。はい、なんか銀座に来てから、うん、そういうの着るようになったんですよ。そうですよね、ちょっと可愛らしいイメージあったんですけど、うん、かっこいい女性。なんかライオンっぽく行こうみたいな。やっぱり銀座では戦わないと戦わないといけない。そのイメージあります。ちなみにこのワンピースはおいくらですか。40から60とか、なんかそのくらいだと思います。はい、この肩はどうなってるんですか。肩はマントになってて。すごい素敵。そうなんです。これいいんでしょ。あったかい。本当だ、素敵だ。後ろもちょっといいですか。くるって、ね、さっきすごい後ろ姿がかっこいいと思って。すごいんです。あとはもうシンプルですね。はい、靴がこれちょっと歩く用で低いヒールなんですけど、今バレンジの、うん、ですね。はい、はい、歩きやすいですよ、ね、歩きやすいやつです。あとジュエリーは、はい、どちらでしょう。これはバンクリーのやつです。オニキス。あ、そうです、そうです。クローナー。これいいですね。全部バージョンいっぱいついてる。すごいです。あとは腕もそうですから、リングも全部バンクリなんですね。そうしました。金色の金具だったんで金で合わせました。ちなみにすみません、値段ばっかり、はい、こちらの時計はいくらぐらいでしょう。170とか。実はこれ、はい、お客様からプレゼントしていただいたんですけど、はい、落として、え、奇跡的に銀座の人が拾って警察に届けてくれたんですよ。で戻ってきたんですけど、再度落として自分で買いました。そういうこと。2本目です。これやっぱお気に入りだったんですね。そうなんですよ。自分でも購入した、はい、思い出がある時計。あ、リング、ちょっとみたいな。これいいですよね。これなんか華やかですよね。1個でね、華やか。そうですよね。実はこれも、はい、これと同じ時にいただいたんですが、はい、なくして買いました。自分で1個目。こちらはこれも一緒のやつで、黒で。でもちょっと違うんです。何がついた。シンプルなドレスにバンクリのジュエリーで華やかしたり。はい、あ、あとバッグもいいですか。これはビタンのやつで、ちょっと値段忘れちゃったんですけど、ビタンのやつ。
なんか皮が良くなったんですね、なんかその時にいいと聞いて買ったと思います。じゃあこれはお店の中でも使ってる、はい、これはもう店の中では手荷物持たないんですよ。あ、そうなんですか。だからも同伴の時とか、はい、の時とか出勤の時に持って、あ、そういうことなんですね。店内は何持ってるんですか。店内はもう手ぶらで、携帯電話も預けてて、代わりに黒服さんが取るんですよ。でもちょっとその辺のお話聞きたいね、はいはい、ちょっとじゃあお話聞きたいんですけど、もともと中洲でキャバ嬢やってたんですよね。そうですそうです、福岡 で、ね、その前は看護師さん、看護師してました、ね、看護師さんからキャバ嬢になって、はいはい、いつでしたっけ東京出てきたの。あれいつでしたっけ、2019年とかだったの。ちょうどもう4年ぐらい。おー、あ、じゃあコロナの前ぐらい。コロナの前ぐらいですね、なんかちょうどもう緊急事態宣言が出るよみたいな時ぐらいに来たのかなみたいな。東京に来ようって来た思ったのきっかけは何だったの。もともとその30までキャバクラやるって決めたんですけど、なんかその後の進路どうしようってすごい考えてて、まあ、なんか接客業の地方からしたら頂点は銀座で、うん、こうお姉さんになってもできる仕事だと思ってたんで、ちょっと行ってみたいな。何が一番大変でしたか。あの仕組みが全然違うんですよ。キャバ嬢だと1対1じゃないですか、うん、お客様と。で同じ店でも絶対に他の子と連絡先交換しないじゃないですか。でももういきなり入ってお客様が来たら全員連絡先交換していいよってなるわけですよ。だから最初は複雑ですよね。でもこう徐々に慣れてってそこで仲良くしてくれて、うん、じゃあこっちがちょっと忙しくてなかなか連絡できてなかった時も女の子たちが連絡取ってくれてお店遊びに来てくれて、なんかみんなで協力して呼ぶ感じですね、はいはい、ただやっぱそれぞれのマナーがすごいあるんで、めちゃめちゃ電話して聞いてました。黒服の、これ合ってましたみたいな、うん、最初の1年は確かに、決まりが違うんですね結構、うん、今はこのお店のママ兼社長、はいはい、ってことは経営もしてるってことなの。一応人事とか、うん、いろんなことやってます。求人だったり、求人もするし、マネージメントもするし、はいはい、すごい苦労がかかりました。だから男の子たちが日頃すごい結構大変なんだなっていうのも分かったし、ありがたみも分かったというか、うん、すごいいい経験できてます。今下にこうママ候補みたいな人がいっぱいいるんですか。いますいます。ただやっぱこうママになるって結構条件がしっかりあって。じゃあどういう条件なんですか。うん、月にコンスタントで順番に300ないとダメ、なんか総計でどのくらいですか、まあ、600万ぐらいは毎月ないとダメ。ちなみにちょっとこの企画、はい、キャバクラ編でやってて、うん、キャバ嬢の時には、はい、あの最高売上っていう、はいはい、銀座にふさわしくないことを聞いたんですけど、はいはい、ピーか何かに例えるみたいな、はい、ちょっと一応 YouTube なので、はいはいはい、教えていただけたら何かの形で。最高売上、はい、どんくらいなんだろう。私なんかちゃんと把握できてないかもしれないです。店売りばっかり見て。もうママですもんね。え、じゃあ店売りだと、店売りだと、店売りでいい時で、これじゃあピーしときますね。丸億円、ね、まあじゃあもう自分の売り上げじゃなくて、まあ、店の売り上げって考えちゃいます、ね、まあでも自分の売り上げももちろんない、説得力ないとは思うんですけど、やっぱ自分というよりは女の子たちが一生懸命頑張ってくれてる分も含まれてるんで、なんかあんまりこう、ああ自分がすごい頑張ってるからだけ売り上げれたっていう感覚じゃなくなっていくんですよ、ね、見ると女の子たちがなんかね、この店で働いてママで良かったなって思ってもらえたんじゃないですか、うん、そこ結構気使います。思いますよ、いろいろ学ぶことが多いから。いや、何歳まで働きたいんですか。目標みたいなのあるんですか。私はずっとやりたいなと思ってます、うん、この仕事、うんうん、生涯できたら嬉しいなと思ってます。そこがキャバクラとの違いだなって思います。あ、確かにそうですね、うん、なんかよくクラブとキャバクラの違いは何ですかっていう質問来るんですけど、はい、その自分がずっと働けるっていうところが強みですよね、うん、そうかもしれないですね、うん、ありがとうございました、はい、ちょっと銀座1軒目はゆいママにいろいろお話を伺いました、はい、すごい本当にタイムリーに忙しい時間で、ありがとうございました。 また遊びに来ます。はい、ぜひご飯行きましょう。あ、行きましょう。ありがとうございました。はい。
ました。2店舗目は有名なクラブ七重さんの七重ママにファッションコーデしていきたいと思います。ファッションコーデ、ファッションチェックしていきたいと思います。七重ママはもう筋トレも知らないママいないですし、 SNS でもね露出されてるので、夜の世界知らない方でも知ってる方多いと思います。では早速行ってきたいと思います。よろしくお願いします。いらっしゃいませ。今日のファッションのお店の中のドレスですか？そうですね、お店でたまに着てるドレス。出勤はまた違うお洋服ですか？出勤も結構このままで着ます。そうなんですね、うん、なんかドアツードアなんで、はい、いいかなみたいなことが多いです。そうなんですね、出勤から割とドレスは。そうです、昼の撮影とか仕事の内容によるんですけど、ドイツから聞いてもいいですか？はい、あ、これエスカーダですね。なんかドイツのブランドなんだけども、今もう日本で買えるブランドだったみたいですね。好きだったんだけど。すごいセクシーですね。横にもスリットが入ってて、すごいセクシー。ママ、着物でお会いすることが多かったので。あ、そうですね、はい、ちなみにこのエスカーダのドレスを見てみましょう。着物だと思ったら高いですか？そうですね、着物だとやっぱり何百万とか、うん、いいやつだとね、帯とセットで500万とか600万、200万ぐらいあります。そうなんです、それが銀座の世界。あとこの上のショールは、はい、ちょっと寒いから持ってただけなんですけど、はい、これはエルメスのショールです。店内寒いとこ、うん、そうですね、お見送りに、ね、出る時とか、はい、コートをしまっちゃったんですよ、はい、今年。そしたらまた寒くなっちゃって。そうですね、最近一気に冷えましたもんね。冷えますよね、かっこいいです。自宅出られてるわけですもんね、この格好で、うんうんうん。あと、靴はね、これエルメスです。H のカナグナ。普通のパンプスですね。これ履きやすくてね、よく履いてるんです。シンプルですね。うん。ジュエリーでいいですか？今日は。あ、今日はね、こっちはなんか普通のやつ。これはちょっと粒が大きいんで、ちょっとお高めですけど。それはどちらのブランドですか？あ、ブランドはね、特にないんですけど、大きいパールが欲しいって探してて。130万から50万の間ぐらいだったと思います。うん、この店にしては安いと思いますね。あ、そうなんですね。うん、全然ちょっとわからない領域のもので。パールはあんまりしないです。そうで、まだ持ってないの、うん。これからですね、ちょっと女の階段を登って、うん、購入したいです。ピアスはどちらに？ピアスもね、これと一緒に買っただけで、なんかチャラチャラしてる長いピアスが、パールのピアス欲しいって言ったらこれだった感じですね。バッグも仕事バッグで。はい、銀座のママも私のエルメスのバンキーです。私あの荷物が多くて、はい、今ちょっとプチポーチ出すんですけど、はい、化粧ポーチだけでこんなあるんで、はい、これともうお財布でどっしりで書類も入れるんですよね。お仕事書類が今日はもうそんなにですけど、荷物が多いので。30センチ、はい、あ、エミリちゃんのこれ、はい、1日2回しかうちも販売できなくて、ありがとうございます。人が買えなくて30分で完売しました。すごい、ありがとうございます、はい、かわいい、ごめる。こういう情報はどこから感じするんですか？うわ、すごいかわいい。ね、うん、フランチャイズのビッグサイトとかの展示のとこあるじゃないですか、はいはい、見に行ったんですよ、勉強したくて。そしたらこれやってて、うちもここ加盟したいと思って加盟したんです。そうなんですね。自分で授業されてめっちゃオーナーってことなんですね、フランスで。そうそう、そうなんですね、うん、こんなにバリバリ働かれてまだまだ勉強したいってすごいですね。いやー、なんかね、勉強楽しくて。ちなみにこう、はい、衣装だったり自分のことに使うお金はつくんですか？うんうん、イベントで飲みに行ったりすると結構お金かかるじゃないですか。ああいうのがかかってますよね。接待交際費の方がかかってるのかな。自分の衣装とかお付き合いでこう使うお金だったりっていう方が多いです、うん、でもいいですね、それ購入するときでも思いを込もったものを、うんうんうん、人の役にちょっと立てるかなと思って。素敵なお話、うん、私はもう本当に銀座のスリーマンもそうですね、うん、長山からこの最近おもてなしの心を学んだので、いやいやいや、いや本当に本当に勉強になります。ありがとうございます、お忙しい中。とんでもないです、とんでもないです。すごくお似合いで素敵でした。はい、ありがとうございます。セクシー七重ママをちょっと拝めて幸せです。ありがとうございました。ありがとうございます。七重ママでした。
はい、銀座3店舗目はですね、大人気の銀座ブレアさんにお邪魔したいと思います。オーナーママのアスカママはプライベートでもよくしていただいて、今日は会うの久しぶりなんでちょっとドキドキしております。いつもキラキラでゴージャスなので今日も楽しみです。では行ってきます。お願いします。お願いします。こんにちは。久しぶりです。よろしくお願いします。今年初めてです。今年初めましてで、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。もうお綺麗なお綺麗なアスカママでございます。よろしくお願いします。本日のコートから、これはディオールですね。今年発売したやつなんですけど、今までカシメ 100% のコート持ってなくてディオールでなかったんで、普段ドレスが多いんで今回これを今年新調しました。でしかもあのプライベートでもパッと羽織れる感じなんで、ちょっと一目惚れして買いました。ディオールのロゴがどこにも入ってない、もう超上級者です。行き着く場所はシンプル。さすがです。ちなみにお値段聞いてもいいですか。多分100万ちょっとぐらいじゃないですかね。今カシミヤだと110とかだったような気がします。まあなんかどんどん値段上がって怖いですね、洋服も。いやいや、もうママの YouTube はねすごい楽しいので、ファッションのお買い物の動画もぜひそちらも見てください。シンプルなディオールのコートの中は、はい、どちらのドレスでしょう。これもディオールなんですけど、カーディガンですかね。そう、カーディガンは、はい、私の友人のママがプロデュースしてるカーディガンで。あ、そうなんですね。はい、カプリーノって言ってすごく可愛いんですよ。カーディガンだけのブランドで、すごく着やすくて丈がね可愛いんですよ。こう短めなん でディオールの服って結構ウエストがなんか上の方にあって、スカートがねこうふわっとなってるのが多いので、はい、長いカーディガンが合わないんですよ。だからこのカーディガン友人のママが作った時にめちゃくちゃ可愛いと思って、で黒とか白とかいろんな色があったので最近これをヘビロテしてきてます。めちゃめちゃバランスいいです。カーディガン専門店なんですね。そう、ウェブで売ってますね。すごいリースになっていて、こっちもおいくらですか。これ多分そんな高くなくて、多分3万とか4万ぐらいじゃないかなと思いますね。でもすごくいい、デニムのメニュー、ありがとうございます。中のこのゴージャスなワンピースはどちらでしょうか。これはディオールで、あのこの靴もディオールなんですけど、今日はじゃあディオールなんですね。はい、はい、後ろどうなってるんですか。後ろは食事の時はもうさっきのカーディガンを食事してるんですけど、はい、職場に着いたら服って脱いで、もうすぐ仕事できるような感じで、このベルト、あの取り外して着るんですけど、私全然この間気づかなくて、上ひっくり返って上と下間違って着てて、でお客様にママそれわざとなのって言われて、すいませんわざとじゃないねって言ったら、ですから前から見たら一緒ですもんね。そう、一緒、上も下も一緒。ちょっとその時あれみたいな。素敵なドレス、素敵ですけど、ディオールってやっぱ分からないですね、うん、これは去年の2月にパリコレに呼んでいただいたんですけど、その時現地でオーダーしたドレスで、なんかね、可愛いなと思って、こうシンプルだけどちょうどいい感じの、露出しすぎてなくてでも華やかでいいかなと思います。パリで注文されたんですね、はい、これはその時なんですね。すごい、もう次元が違いました。ちなみに値段聞くの怖いんですけど、おいくらですか。これそんな高くないんですよ。100万とか50万いかない、40とか。ディオールのレッスン、ほんとすごくて、はい、私8年前開業した時って、はい、ほとんど80万ぐらいだったんですよ、はい、100万いかないぐらいで、はい、それが最近やっぱこの1年全部上がってるんで、150万以下だとほっとします。なかなかディオールのドレスまで買われる方少ないので、はいはい、150万だと割とまだ、そうですね、150だと結構銀座は皆さん着てますね、ママたちは。100円だと300役と、私の中でも高っと思ってしまう。1着ですよね。そう、1着で300高いですよ。それをバースデーとかそういう日じゃなくて、はい、普通のデイリーに、普通の日に、はい、着てます。そのセルマがかっこいいですね。ちょっとちょうどいい感じで着いてます。これもディオールで、はい、そうなんですよ。これは今年の頭ぐらいか去年の年末で買ったんですけど、はい、ディオールでこの前が高いのってあんまないんですよね。確か珍しいかもしれないですね、ストラップについてて。そうなんですよ、はい、で今まであのレネカワビラっていうところの、サンダルよく愛用してたんですけど、それだと結構前が高くて安定感ある素敵なサンダルが多かったんですが、なんかやっとねディオールでこういうコーディネートできるのが出てきたなと思って、すごくヘビロテしてます。これちょっと皆さん気になってお店に飛びましたらまだあるかもしれないです。これアスカマも一押し、はい、一押し、こんなにディオールを買ってる中で一押しだった。はい、買ってよかったです。買ってよかった。ありがとうございます。バッグもいいですか。はい。もうそういう初めて見ました。ちょっとねスウェードっぽいんですけど、冬これヘビロテしてますね。
これスウェードなんですか。はい、だから猫のケースすごい作るんですよ。なんでこんちゃんからかわいいパーキースウェードってあるんですね。これあとネイビーもあって、はい、でもこの黒がなんか洋服にも合うんでよく使ってますね。初めて見ました。めちゃくちゃレアなスウェードのバッグ、うん、はい、あ、めちゃお値段を聞くの忘れておりましたいいですか、はい、こちらのバッグのお値段。いや、ちょっとこれ覚えてないですね。でも今バーキー普通のが150万ぐらいなんで、うん、多分250、60とか、うん、まあ、クロコじゃないんでそんなに高くないと思います。これが流行るっていうのがすごいですよね。あとジュエリーですか。はい、ジュエリーは今日はポケットミニノットでコーディネートしてます。ハリーウィストン好きで、もう独立してからずっとハリー多いですね、うん、あと最近ちょっとこのネックレス買ったので全部揃ってますね。見てください、このピアス、ネックレス、ブレスレット、リング。うん、時計してないんですけど、はい、このシリーズ本当好きで、なんか華奢で可愛いんで、うん、ネックレスを買ってからは本当こればっかりつけてます。ピンクがすごいお似合いですね。ピンクいいですよね。赤とかちょっと普通の白のダイヤモンドじゃなくて、うん、こういうねカラーストーンのやつ少しずつ集めたいなと思って。ママのこちらの素敵な、ね、これもいいですか、ね、すごく綺麗に、はい、これももう値段わからないですね。忘れちゃいましたね。ママ結婚されてるのも公表されてますもんね。してます、はい。私が多分こう、うん、公にしてるのが多分初めてぐらいじゃないかなと思って、結構みんなやっぱ隠すっていうか、あ、子供とかできたら言うのかなっていう感じだと思いますね、はい、子供いないのに言う人珍しいっていうか、何のために言ったんだみたいないやでももうそれぐらいかっこいいですよね、隠さずに。もう問い合わせもあったんで、結婚するんでしょうとか言う前から結構みんなしてたんで、あ、もういいやと思って言っちゃいました。あ、すごいなんか素敵な働き方ですよね、銀座でママで。これオーナーママですからねその辺も座って聞かせていただいてもいいですか。はい、どうぞどうぞ。もう見ての通り華やかなママなんですけど、意外とあのお店の中の様子のことは SNS 載せないんですよ。そうなんですよ、やっぱりクラブなので、うん、来てることすら呼び出しされたくないみたいになりますよね、うん、そこがママ徹底されてるなと思って、 SNS に一切お店のことが出てこないので、はい、猫ちゃんしか出てこない、猫ちゃんと旅、はい、なの で、ね、結構 SNS だけ見てる方からしたら、はい、結構謎な綺麗な女性っていう感じになってると思う。毎日お店はもちろん出てますね、はい、もう休みっていうほとんどなくて、土日やってないんですけど月金出てますね。他にも経営されてますもんね、あちこち、はい、もうやりたいこといっぱいやってるんで、その前がお店で美容室とか、はい、バリカとか、はい、まあ、飲食店もちょっとやってたとか、バリバリのママね銀座のオーナーママだけでもすごいのに、そのバイタリティが、でもやっぱりそれでも現場に出るっていうことは大事なんですか。そうですね、やっぱ出た方がいいかなっていうか、なんかあんまり家で入れないんですよね、はい、なんか出てちょっとこういろいろ仕事見たりとかするの好きなので。この銀座のママ自体は何歳までやるとかって決めてるんですか。いやー、なんかお店をやってるんで、うん、会社畳むみたいな感じになっちゃうじゃないですか、辞めるっていうの、はい、だから動けるうちっていうか働いてるうちはやろうっていう感じです。であと結局辞めて、なんかまたやりだして立ち上げしたら結局一緒じゃないですか、うんうん、だからもう今あることをやりながら増やしていこうみたいな感じになりました、うんうん、すごいママはこう授業もそうですし、華やかさもそうですしこのまま、はい、ママはもうこのまま行ってほしい、はい、何もぶれずにこのまま行ってほしいです、はい、今のペースがしんどいけどちょうどいい感じしますね。でも逆に土日お休みっていいですね。そうですね、まあ、土日は思いっきり息抜きして旅行行ったりとか、あとはまあ断食したりとか体重整えたりとか、結構使い方は自由なので、もう今はなんかお客様でお出かけすることもないですし、ゴルフと なんかお付き合いのなんか相撲とかあっても全部そういうの平日ですることが多いので、なんか結婚式を公表してからすごく楽になりました。あ、逆にもうプライベートの時間はプライベートの時間で確保できて、うん、そうですね、土日の誘いも一切なくなって、うん、まあ、大変だから休んだなみたいな。そのポジションに行くまでの努力がね、いいお客様がね増えたっていうか、応援してくれる方増えたんでよかったなと思います。ちょっと最後になんですけど、はい、月にどれぐらいママお金使われるんですか。多分700-800じゃないですかね、はい、ぐらいは多分使ってると思います。150万するんですよ。そうですよこれだけじゃなくてね、ディオール行ったらね、勧められるがままに、はい、なんかおすすめが出てきてしまう
そりゃそうですよ、ね、最高です、今はね、そんなもんじゃないですか、はい、ありがとうございます、お願いします、ありがとうございます、あすかママでした、ありがとうございました。はい、銀座4店舗目はこちら銀座のキャバクラになりますね、 J ボーグさんにお邪魔したいと思います。私オープンのお祝いに来たことありますね、なので初めてではないです、以前伺ったことあるので久しぶりです。行ってきたいと思います。すごいね、今日のスッキリ人数が書いてあるよ、はい、お願いします。あー、はじめまして、よろしくお願いします。かわいい、キコです。キコさん、ちょっと自己紹介いいですか。J ボーグのキコです、お願いします。お願いします。カーディガンですかね、カーディガンと、はい、トップスとパンツがフェンディで、あ、フェンディで、うん、すごいシンプル、大人っぽい、全部フェンディなんですね。あ、そうですけど、はい、すみません、 YouTube なんでお値段も聞いてもいいですか。セットで40万ぐらいで、パンツが15万ぐらい、シンプルですね。フェンディ割と派手なイメージあったんですけど、お上品なシンプルなのがお似合いで、お靴はどこのでしょう、うん、マノドで、上品ですね、やっぱり、うん、銀座にキャバクラって結構珍しいですよね。そうですね、あんまり、うん、そうですよね、はい、でもやっぱり銀座のキャバクラ、銀座だけあってお上品でございます。やっぱ土地柄ね、出ますね、人は環境によって変わりますね。バッグはどちらなんでしょう。バッグはエルメスのガーデンパーティーで、はい、ガーデンパーティーで70万くらい。店内バッグもこちらですか、うん、あ、違います、出勤用で、出勤用で、はい、出勤の時はドレス着るんですか。ドレス着て、はい、小さいドレス着ました、ね、ちょっとその姿も見たかった。写真出しとこう。写真ください。アクセサリーも着ていいですか。はい、今日はハリーです。はい、こちら時計から聞いてもいいですか。はい、時計ハリーで500万ぐらいですね。ブルーがお好きなんですか。あ、そうなんです、全部ブルーで、ブルーで、はい、お上品です。こちらのリングは、リングは前がないぐらいですね。全部そうです、ね、あ、そうです、はい、ミリクラスターで全部100万くらいで、あと、ブシュラね、こちらブシュラ、はい、なんか、まあ、ほんとタイプみたいに可愛い、今おいくつですか。私32。見えない。ちょっとお話聞いてもいいですか。ありがとうございます。え、以前はどこで働いたんですか。以前会社員だったんで、地方でちょっとやってました。そう、え、じゃ OL さんだったってことですか。はい、去年までもやってました。去年まで、はい、じゃあ本当に最近銀座に来て、はい、1年ぐらい、はい、それでこう、なんでまた夜の世界入ろうと思ったんですか。もともと営業やってて、はい、で夜の営業って一番大変だと思ったので、はい、突き詰めようと思ってチャレンジしてます。営業職は何の営業だったんですか。証券会社の営業やってました。うん、もうなんか安心感が。証券会社から今はキャバクラの営業止められたりしなかったんですか、周りに。もう周りにすごい反対されて。そうですよね、親にも最近やっと言えました。あ、じゃあ秘密で。秘密で最初は始めました。びっくりされなかったですか、ご両親。あ、もうびっくりしてて、はい、応援するようになってくれて、今はもう友達も親も応援してくれてて、はい、いやでもそこの決断がすごいですね、証券会社に、はい、新卒から入ったんですか。あ、そうです、新卒から。私は6年ぐらい、6年ぐらい、6年ぐらい勤めて、はい、銀座の J ボーグで、はい、すごい。でも何でもできる人はできるんですね。やるからには。そうですね、有名な子とかも入ってきたりするので、うん、努力で差をつけようと思って。え、何を一番こう、いろいろあったと思うんですけど、はい、何を一番こう努力されますか。お客様への連絡と、うん、あとお客様の会社の情報とか、お連れ様の情報とかは全部記憶するように毎日してて、絶対お客様を忘れないっていう記憶だけ誰にも負けないと思って。え、その記憶を覚えたことを何かでこうメモとかするんですか。エクセルで管理してて、エクセルで管理、顧客自分の顧客管理の顧客管理、さすがデータにしてます。iPhone のメモとかじゃないんです。やっぱ元証券マンの営業マンばっかしてます。 PC で、はい、PC で顧客管理、そう、毎日のマックで。いや、面白い、はい、すごい、うん、今話しただけでもこんなに可愛いのに、うん、
このなんか根性があるところと行動力と、うん、もうお客様指名しますわね。今の目標って何かあるんですか？もう30になるんで、はい、これからは独立して事業始めたいと思ってるんで、それまではキャバクラで一緒に食べようかなって。ちなみに聞いてもいいんですか？それは不動産投資と M&A の仲介やりたくて、はい、今ちょっと準備中です。すごく具体的に、それも何かふわっと起業したいじゃなくてしかもなんかゴリゴリですね。ゴリゴリなのでちょっとやってみようかな。エミリさんに習って、いやもう私と比べ物にならないです、ね、いやこうさらにさらにもうどんどん成長していきそうです。すごいですね。ありがとうございます。じゃ自己資金で起業したいということなんですか？はい、そうですね、出資は極力先で、自己資金で、はい、そうなんです。かっこいい。見た目からは想像つかない、心になんかライオンが飛んでますね。最高ですね。頑張ってください。もうでもキャバクラでは本当に売れてますけど、まあ言ったらじゃあニコちゃんからしたら通過点、はい、これから通過点ですね。そうですね、かなり経験になっています。何歳ぐらいまでにこう叶えたいとかっていうのもありますか？30前半、あと2年は頑張って、うん、その後はもうちゃんと昼に専念できるように頑張りたいなと思います。いやすごい、ちょっとまた遊びに来ます。私引退イベント来たいです、この話を聞いちゃったら。すごい、でもこういういいキャバクラの使い方だと思いました。でもエミリさん の, その家庭を見て、うん、そうなりたいなって思ったんで、私はがむしゃらに本当に、いやもうなんかもう何も考えずにがむしゃらに突っ走ったみたいな感じなんで、こうやってなんか逆算してキャバクラをこうメリットをちゃんと生かして働く子って今後出てくるんだろうなって思ってたらいました。すごい、ちょっと頑張ってください。いろいろあると思いますけど、ちなみに1日1ヶ月の最高売上とかはいいですか？あ、誕生日に、うん、ちょっとまだまだなんですけど、1年ですよ。もっと同様を狙って頑張ります。すごい、夢がありますね。はい、頑張ります。し、このなんかキコちゃんの働き方っていうのは、うん、なんかまた違った意味でこう、うん、いい影響を与えそうですね。はい、うん、そうなるといいですね。うん、はい、うわー、すごい応援してます。ありがとうございます。忙しい時間にありがとうございます。ぜひ銀座に来た際は指名して飲みに行ってください。一元さんでもキャブからは全然普通に入れるんですよね。はい、自由に。ありがとうございました。キコちゃんでした。はい、お二人目が待ってるお部屋に行きたいと思います。失礼します。よろしくお願いします。お願いします。はじめまして。はじめまして。かえりちゃん、はい、よろしくお願いします。お願いします。ちょっとファッションチェックということで下から撮らせていただいてもいいですか？はい、聞いていってもいいですか？はい、コートから聞いてもいいですか？コートはマックスマーさんのコートです。シンプル22歳でマックスマーラ、さすが。 YouTube で勉強して、うん、なんかこれ持ってたらいいとかそういうの見て買いました。でも確かにずっと使えると思います。ちなみにおいくらでしょう？コートがなんかこういうなんかキラキラみたいなのを合わせて50万くらい。ここのキラキラもそうなんですか？これはなんか付属でルムとクマが一緒になってるやつ、なんかもうないよって言われて、じゃあそれもつけてください。いいですか？かわいい。クマちゃん大人っぽいですね。いや22歳ですよ。なんかこの落ち着いた雰囲気も緊張で、大人っぽい、かわいい。なんか中もいいですか？コートの中は。あ、いいです。持ちます。いいですか？すいません、申し訳ないです。中のワンピースはどちらでしょうか？キホちゃんの、はい、ブランド、ジャングルのキホちゃん。あ、そうですのブランドで、はい、多分2万ちょっとぐらいのワンピース。お似合いです。キホちゃん可愛いですよね。キホちゃん可愛い。すごいシンプルだけどいいですね。ボディラインが綺麗で、ニットワンピース。はい、ニットワンピースです。靴はどちらなんでしょう？シャネルさんのローファー。可愛い。これおいくらでしょう？あ、30とかですね。可愛いですね。お値段はちょっと可愛くないです。可愛いですけど、お高めのローファーちゃん。シンプルがお好きです。はい、でもなんかその銀座でパンツスタイルが禁止って、うん、私知らなくって。パンツスタイル禁止なの？お店的にダメって言われてて。同伴でもダメなんですか？なんかいつでも同伴とアフター誘われても、はい、いつでも出れる格好をしていきなさい。
言われて、分かんなくて服が、はい、だからキャバ嬢さんがプロデュースした服とかってなんとなく着れるじゃないですか、高見え、はい、それで買わせてもらった。それでそういうエミリーさんに、ありがとうございます。私も時は絶対にワンピースだったので、ワンピースでお似合いです。いえいえいえ。バッグはどっちなんでしょう。バッグは、はい、エルメスのピコタン。ピコタンで、このままじゃあお仕事頑張ろうと思って、うん、なんかカバンとかはなんかいいのを持っといた方がって、うん、おっしゃられるとか勉強しながら見てくださって、最近も高いの持っていた方がいいなって買いに行きました。大事だと思います。おいくらでしたか。ブレンデで100万ぐらい。黒がもう人気だよって言われたらじゃあって色によってまた値段変わってきちゃいますもんね。でもいいですね、ちゃんとそこをこうね実行するというか、いいもの買った方がいいんだろうなと思って。そうですね、仕事としてなんか持っとかないと思って、うん、とりあえずみんなが持ってるものをいいなと思います。プロ意識が高いです。今日はジュエリーはつけてない。ジュエリーは全然つけてない。ネ、うんうん、ックレスが一応ついてる。ネックレスはディオール、本当にズボラすぎて、うん、なんかこれだったらお風呂入ったらでもずっとつけていいよって言われて、じゃあこれタイツは、タイツはシーンです。タイツはシーン。タイツシーンです。タイツシーン。ヘアピンもディオールも以上でファッションチェックは終わりなんですけど、ちょっとお話いろいろ伺ってもいいですか。全然全然。ありがとうございます。キャバクラ歴はどれぐらいですか。キャバクラ歴は多分もう2年くらい。セレブの子がじゃ初めてです。あ、そうなんですね。じゃあ銀座が初めて。銀座が初めて。なんで銀座に来たんですか。なんか私地方で広島出身なんですけど、あのキララちゃんの SNS が回ってきて、はい、ストーリーで、はい、で応募してずっと出たいなって気持ちはあったんですけど、なかなか実行力なくって、そしたらグループで上京費用なんか全面バックアップしますみたいなっていうのを聞いて、家族とグループの人がこう話してくれたんですよ。だから休みの日に東京に来るお金全部出してくれて、下見でなんか連れてきてくれたりして、いいお店ですね。で家族もいいよってなって出てきました、はい。実際どうですか、銀座は。出てきた当初は本当に多分なんかみんな、え、銀座みたいな感じだったんですけど、私は本当無知だったからこそ多分銀座にいきなりポンって来られたんですよ。でコロナ禍で来ちゃったんで、本当にお客様が本当に1日数組しかいらっしゃらなくて、お客さんゼロだったから誰にもそんなつけてもらえずっていうのが続いてたんですけど、コロナ復旧していろんな方が来てくださって、ここの店舗しか見たことないんですけど、みんな優しいお客様が多い。ちょっと私もさっきちらっと拝見したんですけど、結構なんかじゃないお客様が、うん、本当クラブのお客様に近い方がやっぱ場所柄土地柄来られるんだろうなって。今ねみんなに聞いてるのも私、売り上げで最高売り上げどのくらい。最高で100万いかないか。すごい、すごい、なんか私、なんか、はい、バースデーとかでも、はい、ずっとナンバーワンにならせてもらえてなくて、ずっと、まあ自分のあれなんですけど、毎回ずっと2位止まりなんで。じゃあ、目標は1番。はい、今年。バースデーはいつですか。6月です。6月で、はい、じゃあもうちょっとだ。はい、応援してます。ありがとうございます。頑張ってください。頑張ります。ちなみに、一番こう何にお金使いますか。私、本当にお金使わなくて、うん、正直言ったらブランド品もあんまり興味はなくって、でもなんか持っとかないとなと思うものに一応使ってるんですけど、なんか時計とかも本当は欲しいんですけど今買えないじゃないですか自分で。だからブランドでも言っといた方がいいのかっていうのを今日聞こうと思います。いいですか、はい、言っといた方がいいです。言っといた方がいいですか。はい、え、最初はやっぱキャマ嬢さんとかでもみんなそういうものを買って身につけていたり、うん、身につけて、まあ、バーキンもそうだし、はい、最初から出してもらえないから、はい、まあ、プレゼントもね、そのバッグを頑張って買っていくうちにお客様からお金使っていただいて、そのお金でいろんなところにお金を買い物していったら、うん、はい、お声掛けがかかって、ちゃんと定期で買えるようになっていくっていう、明日買いに行きます。そう
いや、もっと売れると思いますよ。キラキラにします。全席を見つけてしまった店の方も同じこと思ってると思うけど、もっとね、はい、銀座からこうなかなか有名になった方って少ないと思うから、はい、その大事にさ、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、すごい楽しかったです。銀座のキャバクラ初めて来たんですけど、はい、またちょっと違ってお上品の中にもキャバクラだからすごく華やかさもあり楽しかったです。銀座の街面白いです。今日はこの辺でありがとうございます。はい、次は銀座ラリックさんにお邪魔したいと思います。はじめまして、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はじめましてで、ありがとうございます。ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。よろしくお願いします。今日はあの、ファッションチェックということで、はい、上から見てもいいですか。これはライダースジャケットで、結構昔に買ってで一応サンローランのライダースジャケットです。かっこいいですね、はい、ちなみにすいません、 YouTube なのでお値段を聞いてもいいですか。多分買った当時、はい、60万いくらとかで買いました。安いやつをコロコロ買えるともったいないなと思ったんで、私昔それこ その結婚したんですよ。はい、言うことじゃないかもしれないですけど、はい、でその時にそのライブ配信とかで結構稼いでた時期があったので、でなんか使うところがなくてお金をで衣装代とかで使うしかないから、そういうので結構いっぱい洋服を買って、で一生使えるライダースジャケット買おうと思ってサンローランで買いました。面白い。今のお話だけでもいろいろちょっと面白かった、はい、なんかもうヤフーニュースに出てきちゃうんですよ。結婚してた人が捕まっちゃって、はいはい、それであの夜今仕事してるみたいな感じなんですけど、はいはい、そうだったんですね。いろいろありの中の、はい、じゃあライダースジャケット、はい、思いが詰まったライダースジャケット、思いがいろいろでも一生ものですもんね、はい、そうです。中がキスっていう宮下パークとかにあるアメリカとかの方のブランドのやつです。これ多分3万円ぐらいとかですかね。これカジュアル。そうです。カートは下がザラです。5000円とか6000円ぐらいだった気がします。ザラ人気ですね。大阪のキャバ嬢ファッションチェックでも人気です、ね、はい、なんかずっと結構長く使えるデザインが多いので、こういうスカートとかは、ね、はい、ザラで結構買います。今ブーツは、シャネルのやつです、ね、20ぐらいとかだった気がします。これも前にその、うん、お金があった時に買いました。ライダースと一緒で面白い。これバッグが、バッグもシャネルですね。これはお金があった時じゃなくて、はい、それこそ10年前に私もともと AKB にいたんですよ、はい、その時にラスベガスにメンバーの子何人かと一緒に、でその時に大人になっても一生使えるバッグを買っとこうと思って、多分当時28万とか30万いかないぐらいで買ったのが、そうです、ね、今150万ぐらいなんで、うん、え、売ったらめっちゃお金になるじゃんと思いました。そうです、はい、いい投資、はい、結構シンプルですね。結構白黒とかしか着ないです。シンプルですけど、はい、こういろんな思い出プラスマッサーコーデで面白いですお話が。あとジュエリーも、はい、いいですか。これロレックスです。全然気づけます。飾りジュエリーです。はい。これが買った時が多分100万ちょいぐらいでした。AKB 卒業した記念に自分で買って、7年8年ぐらい前ですね。これ買ってるの。そうなんですね。でもこれもなんかちょっと値上がりしてたので、ラッキー。パート2。そうなんか売れるものしか買わないんですよ。将来何かにもし困った時に売れるようになんか買ったら値上がりしたから、うん、ラッキー。投資家ですね。指輪はどこに？これがカルティエの指輪ですね。華奢で可愛い。こちらはこれが多分40万ちょっととかだった気がします。これは去年買ったんですけど、それからそのライブ配信した時に稼いだ金額があって、それを逮捕されちゃった元旦那さんに渡しちゃったんですよ。貸してってお金で、うん、で自分で税金を払わなきゃいけないけど払えなくて、税金がどうしようと思った時に、あ、夜働こうと思って、夜働いて税金とかで全部返し終わった記念に買いました。節目節目節目、やっと払い終わったみたいな。
やっともう普通の日常に戻れると思ったタイミングで買いました。あ、でも思い出が全部思い出が特にこの指は結構思い出あります、ね、この指輪はもう絶対なくせませんだから。そうですね、はい、もうじゃあ新規って新しい自分という指輪ですね、はい、私あのファッションチェックしてるんですけどちょっと人生が割と、ね、そうでした。怪しい見た目とは裏腹に、はい、でもファッションチェックしてるとなんかその方の、まあ、何を選択するもそうですし、はい、人生が見えてくると面白いんですけど、はい、その中でも濃い人生を歩まれて、そうですね、なんかギュギュッとした人生でした、うん、はい、その辺はちょっと後ほどいろいろお話伺いたいんですけど、はい、今度ネックレスもこれもカルティエです、はい、これはそれこそまだお金があった時代に買ってて、でこれを持ってたからなんか指輪その税金払い終わった後になんか自分にご褒美買いたいなと思って、例えばネックレスも一粒ダイヤだから指輪もなんかその一粒のやつで合わせようと思って両方買ったりします。はい、そうですね、ありがとうございます。面白い、いろんな時代が壮絶ですね。ちょっとありがとうございます。いいですか、ちょっとお話も伺って。はい、まず水商売転職みたいな、いや全然向いてないから私人気ないです。本当に本当ですか、はい、びっくりしちゃいましたアイドルとライバーよりも、はい、もう難しいです。難しいです。やっぱお酒が入ってると、うん、なおさら難しいっていうのもあるし、うん、そのやっぱファンの方今までって言ってこれる関係とかじゃないじゃないですか、うん、でもやっぱキャバクラとかクラブとかって直接的に何か言ってこれちゃうので、うん、なんか切り返し方がこれどうしたらいいんだろうみたいな時、切り返しめちゃくちゃうまそうですけどね。だからなんかその、うん、みんな友達になっちゃうんですよ、うん、しばらくはずっとなんか仲いい関係で続いてって、それで後回しになっちゃうんで、やっぱそのガチで好きな子の方に行くじゃないですか、うんうんうん、だからなんか結局2番線じゃのポジションでずっとやってます、でもいいんじゃないですかどうなんですかね、うん、なんかありのままで水商売1店舗目が銀座って言ったもともと六本木に、はい、あの白真中ちゃんが働いてる、はい、ネクストの系列が六本木にあってそこで働いたんですけど、そこが潰れちゃって路頭に迷って銀座のキャバクラにジェボールさんに1回入ったんですけど、お酒がそんなに得意じゃなくて、うん、クロップさんもお酒が飲んでくれるところがいいなって、一緒に盛り上げてくれるところがいいなと思ってここにたどり着いたみたいな。そうなんです、はい、クラブだったらこうママがいてっていう、ママいます、そういうことですよね、はい、ラウンジからキャバクラからクラブ、はい、全部経験全部経験してるんです、ね、1年3ヶ月ぐらい全部経験してる、行動力がすごいですいやなんかキャバクラと迷ったんですよ、はい、年齢的にも年齢なんで、うん、ちょっとクラブ行ってみて合わなかったらまあどっかまた探せばいいかなみたいな感じでも、すごい今居心地がいいです。良かったです、はい、でも合ってそうです、銀座のクラブ。本当ですか、はい、合ってそうです、こうはっきりしてるので、はい、キャバクラだとこうどうしても色恋だったりとか、はいはい、そういったことを求めやすいので、はい、なんかそう応援してもらえるっていう楽しいですし、はい、いろんな人生が濃いですもんね。濃いですね。だからなんか、うん、なんだろうな、クラブって1人のお客さんに対して女の子が 2,3 人つくんですよ、うん、そうするとやっぱその私の係じゃない女の子に席に呼ばれた時とか、やっぱすごい話振られてなんかいろいろ人生あったよね、セキララにずっと永遠に話してオープンだね、はい、でも検索したら出てきちゃうからもう隠しようがなくて、隠したところでも仕方ないなと思ってもう全部細かく話してます。でもその方がお客様もこう人と人で仲良くなりますし、そうですね、なんか面白いねとか銀座なのにちょっとぶっ飛んでるねみたいななんかいろいろありすぎたのよ、ポジティブなんかあんまり見たことないっていうのは言ってもらいます。その精神は どこからこうあんまり落ち込んだりとかはしないんですか。あ、でも、うん、それこそ14歳から私働いてたんですよ、だからなんか精神面がすごい鍛えられたのかなって思います。自立してますね、もう、うん、お子さんは何歳に今2歳になります。2歳なんですね、はい、だ7ヶ月の時から働いてるって感じですね、はい、そうなんですね、はい、じゃあもう何働いてる、はい、もうママ強しですねそうですね見た目からは想像しないギャップと言いますか、はい、何でもね隠さずにお話ししてくださるので、はい、もっとって言ったらですけど、銀座とかあんまりオープンにね、はい、なかなかそうですね、やっぱ押したい場所だとは思うんですけど、はい、めちゃめちゃ向いてると思います。何かあるんですか、その夜の世界での目標みたいな。
目標はそれこそ昔とかまでは結構毎日出勤してたんですよ、月曜からも土曜日までとかやったんですけど、今は日数少なくしたりしてるので、やっぱ自分のペースで働きたいなっていうのは今思ってますね、うん、はい、プライベートの方を、はい、生活に合って働き方ができるというところで、はいはい、今後何かしたいこととかあるんですか？今後でも芸能に暮らしたいですね。そうだって言ったら若い頃からね、芸能界にいて、はい、こういろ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 思われて、プライベートでもいろいろあったと思うので、はい、一番運はもう平和に暮らしたい。平和に何事もなく、うん、自分の中でその元旦那捕まったっていうのが一番なんか印象深かったので、それ以上になることはないと思うので、だからもう本当平和に行きたいなと思います。ちょっとパワーワードですよね。そうですね。すごいファッションチェックから人生のあ、でもこうね、いろいろ自分の節目節目でこう、はい、頑張ろうと思ってお買い物されて、はい、月にどれぐらいお金って使う？月に使うでいったら家賃とかを保育園食費で、うん、でも多分60万以内だと思います、全部トータルで含めて。50万使うか使わないかぐらいですね。かかりますね。かかります。でもそれで週1、2の出勤だったら結構、でもなんか元のその今まで働いた分の貯金は別であったりするので、うん、それプラス、まあ、それを減らさないでそこに補填していく感じで今働いたりしてます。逆にライバーってそんなに稼げるんですよ？ライバーはその時コロナだったんですよ、ちょうど、はい、だから一番多分ライブ配信が暑い時期にやってたので、夜働いてる時よりもライブ配信の方が稼ぎは良かったです、私は。そうですよ、だってそうです。だからライブ配信はお金使っても使っても減らなかったんですよ、その時は。それぐらいもう、ライブ配信どれぐらい稼げるんですか？行くか行かないかぐらいの時とかもありました。すごいですね、はい。でもアイドルの経験があったからこそ得意だったんだと思う。人とそうですね、話すのはあんまり苦手じゃないですか。そうですね。でもまたなんかこう自分の生活に合った働き方で、はいはい、こういろいろその時その時自分の気持ちに素直にいろんなことされてそうですね、はい。ありがとうございました。すごいお話が楽しかったです。普通に遊びに来ます。ありがとうございます。はい、お次はクラブネクスト銀座さんに来ました。こちらキャバクラですね。めちゃくちゃ可愛いあの方です。行ってきたいと思います。失礼します。お久しぶりです。お久しぶりです。お久しぶりです。ありがとうございます。ゆめちゃんです。ちゃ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 、お願いします。ファッションチェックということで、いろいろファッションだったりお話を伺いたいなと思って。めっちゃ可愛い、もう女性から大人気だ、ゆめちゃん。初めましての私です。嬉しい、ありがとうございます。どうからお話しいただけるんですか？はい、お願いします。すごい店内真っ白で、はい、ゆめちゃんっぽいです。嬉しいです。私もこの店内すごい気に入ってて、うん、結構明るいですもんね。そうですね。全身をチェックしてもいいですか？撮らせていただいて。わかりました。聞いていってもいいですか？はい、ね、こちらのごめんなさい、 YouTube なんでちょっともうどんどん聞いていきます、はい、お願いします。こちらはどちらのアウターでしょう？これはディオールのアウターです。おいくらでしょうか？90万ぐらいだった気がします。お高いですね。シンプルです。そうですね、形がすごい綺麗で気に入ってます。これは今年購入された？これは去年ですね。去年購入しました。結構丈はしっかり長めなところと、はい、綺麗にウエストのラインが絞ってフレアのラインが綺麗なお姉さんっていうシンプルで綺麗ですね。ありがとうございます。ありがとうございます。中もいいですか？はい、トップスもディオールですね。これは今年買ったシャツです。ディオール、ディオールと。そうですね、ディオール好きなんですか？ディオール好きですね。ディオールでもイメージありますね。はい、ディオールの洋服大好きです。ちょっと入ってるんですね。そうですね、はい。スカートは？スカートもディオールです。ディオール今日はこうですね。ディオール本当に多めですね、いつも。これはスカートでこうちょっと、ね、そうですね、後ろキュロットっていうんですか、うんうん、なんていうんですかね。丈がいいですね、可愛い。そう、ミニ丈がすごい好きで、うん、最近よく着てます。結構カジュアルですね。そうですね、中は今日はカジュアルにしてきました。スカートおいくらですか？
カートは確か30万ぐらいだった気がします。ディオール高いですね。ちょっと高いかもしれないです。ディオールときて靴は、はい、エルメスです。ソーファー、あ、ソーファーなんですね、はい、靴下はどちらに。靴下はこれは多分どこかの薬局で買った着圧なんですか。そうなんですね、はい、ちなみにあの靴はいくらでしたっけ。靴は多分30万いかないぐらい、25とかだった気がします。多分なんか長く使えそうですね。そうですね、すごいベーシックな、あのシンプルな感じでお気に入りです。ザ・モテ。本当ですか、ゆめちゃん。嬉しい。女性ファンが多いですよね。あ、そうですね、なんかあのインスタとかでも女の子の方からDMいただきます。かわいいです本当にアイドルみたいな。ありがとうございます。でアクセサリーもいいですね。はい、私アクセサリーほとんどつけなくて、いつも。あ、そうなんですね。そうなんですよ。好きなんですけど、いつもついついつけてくるの忘れちゃうんですよ、ね、忘れてしまう。忘れてしまいます。今日は頑張って意識してつけてました。いつもほんと何もつけないとかあります。あ、それをあえてじゃなくて忘れてしまって。忘れてしまって。かわいいんですけど。これはどちらでしょう。これはバンクリーフですね。すごい可愛いですね。そうですね、フリモルっていうデザインだったと思います、うん、確か大きなクローバーなんですかね、これは。すごいいいですね、なんか華やかですね。そうですね、一番多分大きさは大きいリングで、うん、持ってる中でお気に入りです。これいくらでしょう。結構前に買ったんですけど50万もいかなかった気がします、確か。これは結構前なんですか。そうですね、これは 2,3 年前ぐらいに購入しました。あとこちらの指輪は、これはカルティエのリングなんですけど、一昨年か。これどういったタイミングで、ふわーってカルティエ入って、こういうシンプルなリング一つも持ってなくて、うん、何か欲しいなってずっと思ってた時にカルティエで見つけて、あ、これにしようって一目惚れで買いました。あ、すごいシンプルで、うん、いつでも使えます。そうですよね。ちなみにお値段ってどうですか。これは確か70万ちょっとだった気がします。これ全部そうですね、フルですね。はい。ネックレスは、はい、これもバンクリーフですね。指輪と同じモチーフのやつで揃いました。かわいい。これはクローバーなんですか。そう、三つ葉のクローバーなんです。三つ葉のクローバーなんですね。幸せな、あ、そうですね、幸福なりそうな、かわいくて好きで す、 です、ね、このモチーフが。これはダイヤ。そうですね、これはダイヤがついてます。すごい、いいですね。これはあのお客様からいただいたもので、コンビレのネックレス。今も仲良くされてるって。そうですね、うん、すごい結構もう今は7年目ぐらいの仲良いお客様とよくしてもらってます。どういったお客様なんですか。錦糸町六本木ぐらいからずっと知ってくれてるお客様で、本当に長いお付き合いの方で、すごく頻繁に来てくれるわけではないんですけど、こう節目節目では絶対に顔出してくださるような方で、心強い方で。応援団みたいな感じで。あ、そうですね、皆さん応援団ファンみたいな感じで応援団まで長いとそうですね、すごい応援してくれてます。ちゃんとこう節目節目にある方ってつながりを感じますよね。そうですね、うん、一番なんか応援にしてほしい時に来てくれるっていうことですもんね、はい。なんかこうね、自分が飲みたいタイミングでフラッと来てくれる方が多い中で、そうですね、ちょっと節目をね、大切にされて会える方って嬉しいですよね。嬉しいです、すごい嬉しいです。すごいいい素敵なお話、はい、お似合いです。ありがとうございます。あとピアスもついてます。これピアス、私、はい、ピアスも開いてなくて、はい、最近あの開けたばっかりで、これファーストピアスなんですよ。じゃあガッチャンってしたまんまの。はい、そうです、そうです。そうなんですね。まだ1ヶ月経ってなくて、これから何か欲しいなって。リングじゃない、ピアス、ピアス楽しめるんですね。やっと。最後にバッチも、はい、バッチはエルメスのバーキンです。オーマちゃんがついてます。そうですね、翼の入ったオーマちゃんが、ペガサス、ペガサスちゃんです。これは25センチ。25センチです。これはプレメだったんですけど、500ぐらい。すごいお似合いです。色がお上品な。これ何ていう色なの。これはベトンっていう色らしいです。ゆめちゃんっぽい、お上品。こちらのペガサスちゃんは、ペガサスちゃんはエルメスで買いました、無事。あ、無事定価で10万しなかったと思います、確か。これはじゃあプレネになったら相当高いでしょうね。多分そうかもしれない。直営店のすごさ買えたら本当にラッキーです。本当にそうですよね、うん、すごい。
ゆめちゃんコーデお上品で、もうなんかファッションが大好きなんだった。はい、嬉しいです。ありがとうございます。ゆめちゃんってママのことを応募してますよね。あ、してます。してますよね。ちょっと聞きたい、そのあたり。あ、そうなんですよ。だからもう大先輩、こんな可愛いママいるんだっていう。いやいやいや、もう本当に私前全然気づきませんでした。見ててすごいと思って、いつの間にやと思いました。いやいや、私ゆめちゃん今聞いてても実感ないですもん。本当ですか、はい、ありがとうございます。嬉しい。じゃあ今はお子さん子育てしながらここで働いてるんですか。そうですね、夜週1か週2ぐらいなんですけど働いてますね、キャバクラで。いいペースですね。そうですね、もうちょっと本当だったら働きたいなって気持ちもあるんですけど、やっぱり子供との時間が一番優先したいものだったので、週1週2で頑張ってます。あ、それいいですね。週1週2はもうギュッとお仕事頑張って。そうですね、はい、あとの平日はお昼にドレスモデルのお仕事を行かせてもらったりだとか、あと自分でもちょっとアパレル取材するので打ち合わせに行ったりとか。平日の昼間はまた違う仕事をして、夜は週1週1で。それすごくいいですね。夜をやってる理由っていうのは、あ、金銭的な。そうですね、金銭的なことですね。やっぱり10代で離婚したので、学歴がないからもう働くとこないなと思って夜始めて、それからずっともう働いてるって感じですかね。ゆめちゃん今おいくつでしたっけ。今30です。30、もう見えない、いろいろと見えない。なんでこんなに100回ぐらい。そう、透明感すごい。夜歴は長いですね。長いですね、夜歴自体は。でもずっとなんかこう一度も週5とかで働いたことはなくて、働いてても週3ぐらいのペースをずっとやって、息子が小学生に上がるタイミングで週1に減らしました。あ、さらに減らしたんですね。それはやっぱりこうもっと時間を作りたいって言ったんですか。そうですね、もう本当昼は学校に行っちゃうのですれ違いじゃないですか、完全に。確かに夜だから会えますもんね、帰ってきてから。なんで減らしました。前のお客様にも伝えてるんですか。六本木に移ってから言うようになりました。子供いるんでっていうふうに。検証に言うときはずっと秘密にしてました。六本木で言おうと思って聞いたことあったんですか。緊張の時に秘密にしてたんですけど、結局どこからかバレてしまうんですよね。だからもう自分の口ではっきり言っとこうと思ったのがきっかけでした。お客様はそれでもこうやっぱついてきてくれる方はついてきてくれるし。あ、そうですね、なんか子供がいるのバレて離れちゃったお客様は一人もいなかったんです。そうなんですね。これは結構水商売あるあるで隠さなきゃいけないとか。そうですね、あると思うんですけど、本当にゆめちゃんの今のお話聞くとなんか勇気もらえるというか。もちろん営業だったりそういったのもあると思うんですけど、両方ももちろんあると思うんですけど、じゃあ自分のペースでこうお客様に応援してもらいながら働けるっていう、そういう環境ですね。銀座に来た理由はあるんですか。銀座に来た理由は、セコロネクストの社長が直接声かけてくれて、うん、でちょうどタイミング的にもスキャップアップでどこか違うお店に来たいなって思ってたタイミングだったんですよね。でそれで、ね、銀座だったら、まあ、地域もガラッと変わって雰囲気も変わるし、ステップアップとしていいかなってちょうどいいタイミングで声かけてもらって、でそういう話で六本木の時の社長に相談したら、そういう意味だったら応援するよっていう風に心よく送り出してくれて、ここに来ることを決定しました。ファッションチェックの企画なんで、ちょっとお金事情も聞いていて、はい、月にいくらぐらいお金って使いますか。何でしたっけ、帳簿みたいなのつけてなくて。帳簿つけてなくて。帳簿つけてなくて。わかんないんですけど。だいたいいくらぐらいですか。だいたい200とかですかね。家賃とか光熱費とかも全部ひっくるめてそのぐらいですかね。でも結構多いですよね、お子さんいて。そうですね、子供の習い事もそうですし、あと、まあ、一番大きいのは家賃ですけど、あとなんだかんだこうやっぱ洋服とか買うのもすごい好きなので、贅沢品みたいなの買っちゃいますし、なんだかんだそのぐらいは出ていってるかなって体感で思ってます。一番じゃあ何に使ってますか。でも生活費、一応食費、まあでも言っても多分20万ぐらいとかだと思うんですけど、あとは結構お客様とか同業の女の子にプレゼントとかも毎月結構かかったりとかもしますし。それは銀座来てからですか。女の子へのこう贈り物とかは結構前から同業付き合いとかだったんですけど、銀座にお客
様、男性お客様には銀座に来てからこう意識してやるようになったかもしれないです。あ、そうなんですね、はい、一応ちょっとだけこのちょっと銀座編で銀座のママもそうですし、こういろいろお話を伺うと、もうお付き合いのお金が一番かかるっていうのは、そうですね、はい、すごく感じていて、そうですね、そうなんです。六本木の時に比べたらかかってるなと思います。お客様もまあそういうのが結構当然じゃないけど当たり前のようにされてた方も多かったりとかするので、負けないようにって頑張ってるんですけど、届いてないんです。いやいやいや、でもそういう人としてのこう関係性がある方が同じ水商売でもこう長く付き合えるので。そうですね、それは本当に感じました。なんかもしれないですね、はい、人とつながり、義理人情みたいなのがあります。本当にその声だと思います。色恋とかそういったのではなくて、はい、銀座で出会ったお客様はまだ一人もなんかこう疎遠になってる方いなくて。一人もいないんですか？いないですね、みんなこう定期的に来てくれてて、本当になんか心が温かい方が多いというか、優しい方が多いですね。面白い、いろいろお話伺えて楽しかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。今日は出勤ですか？今日はこの後出勤です。今日この後出勤で、ね、忙しい時間にありがとうございました。ありがとうございます。本当に透明感、また出てください。ありがとうございます。嬉しいです、出ていただけて。お願いします。ありがとうございます。これからいろいろ相談させてください。ありがとうございます。ありがとうございました。ゆめちゃんでした。サイズが多い、サイズが違った、すいません。ありがとうございます。嬉しい、ありがとうございます。ありがとうございます。優しすぎません？ベリちゃんに来ていただきました。当たってよかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。大切に皆さん使ってください。ありがとうございます。はい、銀座編最後の方はね、あの方です。 YouTube でも大人気で、私も久しぶりにお会いします。楽しみです。久しぶりです。銀座の女になりました、天野エマです。久しぶりに聞けて嬉しい、天野エマです。銀座編です。懐かしい。懐かしいね、はい、嬉しいわ。ありがとうございます。かわいい。今日はね、ファッションチェックということで、はい、レマちゃん、アウターからいいですか？はい、じゃあアウターはどちらでしょう？アウターはディオールです。あんまり派手じゃないので、うんうん、でもこの冬一番着てて暖かかったアウターです。ちなみにお値段はおいくらでしょう？値段は50万前後だと思います。レマちゃんのこれが見れて嬉しい。曖昧なんですけど、そのくらいです。かわいい。中もいいですか？聞いても。中は、うん、これ韓国にこの間行った時に購入して、うん、多分4000ぐらい、結構リーズナブルな。この春にちょっとでも明るい色をと思って色です。スカートは確か多分スナイデルっていうブランドのもので、これも2万円前後とかのものだったと思います。くるっとしてヒラヒラして可愛いね。マーメイドっぽいラインで、何でもこちらも合わせやすくて結構入ってます。次はどちらでしょう？アウターと一緒でディオールです。なんか銀座なんであんまりこう派手すぎず、いつも馴染みやすい感じでスカート系でいつも出勤してます。じゃあこれは同伴スタイル。はい、ちょっと銀座のファッションで意識するところはお上品。お上品に、お姉さんに、お姉さんに。これもなんか懐かしい。お上品に、なんだっけ、かわいい、しゃべれる、ちょっと飲める、十分でしょ。懐かしい。元祖天野エマです。変わらないね、エマちゃん。でもお姉さんだね、はい、ホワイトなイメージですね。はい、バッグはどちらでしょう？バッグはヴィトンですね。これはでもちょっといただいたものなんで、お値段が不明なんですけど、ヴィトンの黒いカバンです。はい、こちらも抱き物なのでちょっと分かんないんですけど、うん、ゴールドをベースのダイヤの指輪です。こちらはオーディマピエのロイヤルオークっていう時計です。懐かしく感じちゃう。懐かしく感じちゃうね。これがイザヤミリさんの YouTube の時に購入させていただいたギラフのハートシェイプっていうネックレスです。これはもう思い出みたいな、お守りみたいになってるのかな。なってます。来てる方やっぱ分かってくれて、あの懐かしのだねってずっとつけてたねっていう、でも話題のきっかけになります。もうずっともうあれからつけてます。本当でもつけてるんだ、なんか嬉しく感じてしまうわ。変わらないでも、エマちゃんお姉さんも変わんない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 。1年ぶりぐらいかも、はい、ちょうどね、やめたぐらいの。そうだよね、1年ぶりだね。すいません、ちょっと突然なんですけど、ウニさん、ウニさんおめでとうございます。嬉しい。ちょっとささやかなんですけど、嬉しい。よかったら
てしまいそうだわ。すごい、もう SNS 見てびっくりしてお会いするときに直接お祝いの言葉が言いたかったんで、ありがとう、嬉しい、なんかすごいたくさん、ありがとう。お客様からもめちゃくちゃ連絡来て、すごいね、おめでたいねって数日間店内もキャストもみんな話題でした。本当にフリーチームの知ってる方はみんな話題に出ちゃう。エミリー産んだよって、みたいな、びっくりしすぎて私たちも、もう嬉しい、山ちゃんにこんなお祝いしてもらって、ベビちゃん幸せですわ。ありがとう、嬉しいです。こちらこそちょっとお家で綺麗に開けさせてもらいます。ありがとう。山ちゃんでも元気そうね。元気ですね。銀座どう？銀座楽しいです。楽しい。なんかでもやっぱ歌舞伎との違い、何点かあったんで、最初はちょっと慣れないこと多かったです。何が違う？お客様の入る時間がすごい早くて、出勤時間とかの差があったりとか、新しいお店っていうのもあって、ルールが小さなものがやっぱあったりして、全然誰も知らなかったんで、そうだよね、本当になんか心細すぎて、ハマちゃんって誰も知らないところに飛び込んでいく強さがあるよね。チャレンジ精神が、チャレンジ精神ね、決めたことにまっすぐだから、はい、すごい強いね。嬉しいです。今後どういうキャバじゃなくて、新しいその銀座でキャバクラっていうスタイルなんですけど、キャバクラで名前を知っていただけるようになって、キャバクラじゃないものでも新しい挑戦をして、これからも前言ってたのペットとかそういったことにもチャレンジしていきたいなって。こちらもあのエミリーさんを見てきたんで、あ、そうね、ペットと利用だよね、はい、それはちょっとずつ用意とかも初めて、初めてます。すごいね。なんか全然公開できる感じではないんですけど、利用につけたら少しずつ、そうなんだ、動いてるんだ、嬉しい。お祝いさせて、形になったら教えてね。はい、ご報告します。早深すぎて、ね、嬉しいよ。私も本当に変わらないですね。変わらない、チャリキでスタイルから何も変わらないです。びっくりすぎて。山ちゃんもいろいろね、場所も変わって大変なこともあると思って、山ちゃんらしく頑張ってほしいなって思います。これ銀座会で銀座のクラブのママさんとか、他の店舗のキャバ嬢さんとかいろいろ取材させていただいて、エマちゃん最後なんで、私が最後なんだ。ありがとう、光栄です。ご出演でいただけて、こっち多分 YouTube でもね、エマちゃんすごい好きだった方、ファンの方たくさんいたと思うから、こうやってまた出てもらえて、元気の姿をこう視聴者に見てもらって、私も嬉しいです。頑張ってほしいなっていう、頑張ります。ごめんね、山ちゃん、これあのお金事情聞くの忘れてた。ちょっと思い出に浸ってしまって、ファッションチェックということから、月のお金どれぐらい使ってるかなっていう、ざっくりで使ってますか？YouTube っぽいでしょ。1ヶ月のお金いくら使ってますか？そんなにだと思うんですけど、たぶん200ぐらい、200ぐらい、いろいろ含めて。一番何に使ってますか？まだ家賃、交通費、あとはでも食品、食べ物が好きな、休日も結構外食に使ったりとかないですか？でも逆にそれで200万も行くっていうことは、お客様とかにもあるのかな？銀座の方聞いてたら結構お付き合いとかプレゼントとかが多いっていうのがあって、ありますね、そういったものも。サトル、そんなに150ぐらいかな。だってすごい売れっ子だけど、やっぱ堅実よね、まちゃん。皆さんがでもどのくらいなんですかね、うん、人によるかもしれない。それがいいとか悪いじゃなくて、なんかそのやっぱお金をどう使うかっていうところに考え方って出ると思うから、皆さんこう売れてて稼いでる方がどう使ってるかなとか、何にお金をかけるのかなっていうところが、またなんかその人の考え方とか知れて面白いなと思います。面白い企画ですね。確かにすごい分かります。でエマちゃんこう貯金してるってことだもんね。そんなには派手な使い方も普段からしてないかなと思って。じゃあその新しい授業も自分で立ち上げたい。あ、そうです。だからちょっとそっちもあるんで、今年は現実に。あ、それは自己資本で。あ、そうです。もうそれはお借りしようだもんね。もうなんか目標があるって言います。ごめんね、公開楽しみです。そう、そうそうそう、なんか面白いね、いろんな考えがあって、っていう感じでした。まゆまちゃん変わらなくなんか楽しみした。うん、嬉しいです。頑張って、忙しい時間にありがとうございます。ありがとうございます。ゆまちゃんでした。ありがとうございます。はい、お疲れ様でした。ファッションチェック銀座編ということで、初めましての方から久しぶりの方まで、いろんな方に会えて、もう私自身とても楽しかったです。銀座という土地柄、やっぱりこのおもてなしの心
っていうのが皆さん共通してあって、プレゼントだったりとかそういったものにお金をすごく使うとおっしゃってたのは共通としてあったので、水商売の中でも人とのつながりっていうのをすごく大切にしてる街だなっていうのを感じました。なんかやっぱクラブもそうですし、キャバクラもそうですけど、お金をどう稼ぐかっていうところも人それぞれあると思いますけど、こう何に使うか、どう使うかっていうところにもその人の考え方、人生が出ると思うので、そういったところを聞けたのも楽しかったです。皆さん元気でパワフルですごく一生懸命生きていらっしゃるので、私もこう頑張ろうと改めて感じました。ファッション企画とても好評で、最初はね、夜の世界だからいいものを身につけるの当たり前だよみたいなところから始まったんですけど、確かにもちろんそれは皆さんあると思うし、お金のかけ方は人それぞれ違っても、接客業っていうところで自分が商品っていうところはもちろん変わらないんですけど、本当にやっぱりその売れてる方とお話しするとコミュニケーションの取り方もそうですし、愛嬌の良さだったりとか、そういったところが本当に勉強になるなと感じるので、この企画引き続き続けていきたいなと思っております。まだ行ってないこう地方だったり行きたいなと思ってます。ちょっと今日声がこんなにガラガラになるとかっていうぐらいちょっと声が出ないんですけど、本当にね、いろんな方に会えるのがすごく楽しいですし、やっぱりこの私のチャンネルだからこそできる企画っていうのをこれからもコンテンツとして撮影していきたいので、ぜひ次の動画も楽しみにしててください。最後までご視聴ありがとうございました。そして出てくださった方、お忙しい時間にありがとうございます。今後とも仲良くしてください。ではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。ノームプラスは発売から4ヶ月で2万個を販売した実績のある超おすすめなスキンケアです。このノームプラスは美容クリニックのみで製造販売しているメーカーさんにお願いして作ってもらいました。なのでクリニック基準なんですけど、一般でも販売しているおすすめのスキンケアです。概要欄にリンクが貼ってあるので、気になる方はぜひ騙されたと思って使ってみてください。お得な定期購入もあります。ヴィーナスビューティークリニックでは、美容にも精通する形成外科出身の先生が真剣に考え、皆様のお悩みを解決します。カウンセリングからアフターフローまで全て医師が行い、カウンセラーが値段をつり上げるといったことはございません。お悩みの方はぜひご相談いただけたらと思います。